ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。魔理沙魔理沙。どうしたんだ霊夢。ノストラダムスの大予言って聞いたことあるんだけど、どんなものなの？一大ブームを巻き起こしたものだが、若い世代だと知らない人も多いだろうな。よし、なら今回は、ノストラダムスの大予言についてと、ノストラダムス本人について詳しく解説していくぜ。お願いするよ。それではゆっくりしていってねー。ノストラダムスの大予言とは、みんなノストラダムスの大予言と言っているが、正式には、ミシェル・ノストラダムス氏の予言集というんだぜ。初めて知ったよ、誰が書いたものなの？ルネサンス期にフランスの医師にして占星術師であった、ミシェル・ノストラダムス。本名ミシェル・ド・ノートルダムによる四要詩集だぜ。予言集っていうからには、予言が書かれていたんだよね。だな。将来起こる出来事を比喩を用いて暗示する詩が全10巻。各巻約100編にわたって収録されていて、構成様々な解釈を加えられ、幾度も、ノストラダムス現象と言われるブームを巻き起こしてきたんだ。そんなに影響力があったんだね。最初から予言者だったの？最初から予言者としての地位を獲得していたわけではなく、占星術の知識を駆使して書いた、直近1年に起こることを予見して記した暦書と呼ばれる、現代でいうところの生活カレンダーのような書籍が評判を呼んだことで、ノストラダムスは予言者としての地位を確立していったんだ。かつてはオカルト関連書としてしか扱われていなかったんだが、20世紀以降の、フランスルネサンス期、他の詩作品との関連が検討されるなど、文学作品としての、評価、検討の対象にもなっていくんだぜ。だんだんと影響力が出てきたんだね。この予言集はどんな構成なの？第1から3序文でまとめられているんだ。まず第1序文はセザールへの手紙と呼ばれ、ノストラダムスの息子、セザール・ド・ノートルダムに宛てた、書簡の形式をとって、自身の世界観や未来観を記載しているんだ。お父さんから息子に宛てたものだったんだね。なお末尾には1555年3月1日の日付があって、この時点でセザールは1歳3ヶ月半ほどの赤子に過ぎなかったから、ここで宛名となっているセザールは未来において、ノストラダムスの予言を正しく解読することになる人物を表している、とする説を唱える信奉者も少なくはないぜ。謎めいているね。第二序文は何なの？アンリ2世への手紙だな。フランス国王アンリ2世に対し、予言集の、第二序文を検定する際に添えた書簡の体裁をとって、目視文学の影響の強い、未来の情景を述べるものとなっているんだ。この書簡も信奉者たちによる解釈が、様々に加えられてきたんだが、長い上に前後の脈絡がつかみづらい箇所が多く、本来の文脈とは切り離す形で、断片的な説を抜き出して解釈を行う、という風な形が取られてきたんだ。かなりわかりにくいんだね。そのため断片的な読み方の不適切さを指摘している人も少なくないぜ。最後の第三序文はどんな内容なの？百詩編集で、ここでやっと知っている人も多いノストラダムスブームが出てくるぜ。多くの解釈が重ねられてきた一方で、フロンドの乱、フランス革命、第二次世界大戦、アメリカ同時多発テロ事件など、歴史上の大事件の際にはそれに便乗する形で、偽の詩編が追加されたり、一部の詩句が改ざんされる事態もあったんだ。そんなこともあったんだ。この書の内容については、ノストラダムスが何らかの方法で未来の情景を企画して、それを詩にしたとする説と、彼自身の体験や同時代の事件、風文、古典文学などに題材を、取って書いたとする説の、二通りあるとされているんだ。ノストラダムスはどんな人物だったのか。ノストラダムスは、医師で占星術師だったんだね。さらに詩人でもあり、料理研究の著作もしていたりするんだぜ。多彩な人だったんだ。いつどこで生まれた人なの？1503年、フランスプロバンス地方の、サンレミという場所で生まれたんだ。幼少期には母方の曽祖父である、ジェンド・サンレミが教育係を務め、ノストラダムスに医学、数学、天文学内し西洋占星術の手ほどきをして、ギリシャ語、ラテン語、カバラなどを教えたとも言われているんだぜ。英才的な教育をしてたんだね。だが教えていたとされるジェンは1504年には亡くなっていた可能性が高いから、彼から直接教育を受けたとは正確には言えないんだ。そうなの、その場合誰が教えたんだろう。多様面で才能を発揮している彼に誰が教育を施したのか、気になるところだが謎のままだぜ。そして1521年、つまりノストラダムスが18歳頃から約8年にわたる遍歴を経て、1529年10月23日にモンペリエ大学医学部に入学したと言われているんだ。この時点で薬剤師の資格は取得していたようで、その後研究を重ねて医学博士号を取得したとされているんだ。若い頃からすごかったんだね。その後結婚したの？結婚し妻と子も受けたとされているんだが、妻子ともに亡くなったと言われているんだ。どうして？
当時流行していたペストによる罹患ではないかと考えられているぜ。これにすっかり昇進したノストラダムスは、しばらく放浪の旅に出ていたそうだな。祭祀に先に旅立たれるとそうなるのもわかるよ。そんな長い放浪を続けたノストラダムスは医師としても優秀で、当時南フランスで、流行していたペストに対して積極的に治療に当たり、後年にその時の経験などを、踏まえて、化粧品とジャムロンなどを表しているんだ。医者としてもすごい人だったんだね。具体的に何をしたの？伝説だが、この時ノストラダムスはネズミがペストを媒介することに気づき、直ちにネズミ退治を命じたと言われているんだ。また伝統的な治療法である瀉血を否定し、瀉血？血液を抜くことだな。代わりにアルコール消毒や熱湯消毒を、先取りするかのように、酒や熱湯で市中の住居や通りなどを清め、さらにはキリスト教では忌避されていた仮装すらも指し示したとされているんだ。今では当たり前だけど、前はそうじゃなかったんだね。だな。当時の医療ではありえないこととされ、かなり変わり者扱いされたようだぜ。ノストラダムスは時代を先取りしすぎていたんだね。その後1550年、つまり47歳頃から占星術師としての執筆活動も始め、代表作ミシェル・ノストラダムス氏の予言集などを表し、当時大いにもてはやされたんだ。有名な人も支持してたの？フランス王妃カトリーヌ・ド・メディシスを筆頭に、王族や有力者たちの中にも、彼の予言を賛嘆する者が現れているぜ。占星術師として多くの有識者の相談に乗っていたとされているんだ。さらにアンリ二世亡き後に王位についたフランソワ二世は病弱で、1560年後半の宮廷ではノストラダムスの予言を引用しつつ、王が年内に没すると噂されていたんだぜ。そんな予言もあったんだね。本当に王様は亡くなっちゃったの？実際にフランソワ二世はこの年のうちに没し、ノストラダムスの名声はさらに高まったんだ。その影響もあってか1564年には、国王シャルル9世により、常任寺医兼顧問の称号を与えられているぜ。その後どうなったの？晩年のノストラダムスは痛風、もしくはリウマチと思われる症状に苦しめられていたようで、1565年12月13日付の指針では、リウマチの症状のせいで21日も眠れないと述べているんだ。21日、それは辛いね。何歳で亡くなったの？病気により、62歳で生涯を閉じているぜ。だが彼の死後もその名が衰えることはなく、彼の残した予言書をめぐり近年も様々な解釈がされ、多くの人々を引きつける人物となっているんだ。過去に何を予言したか。そんなノストラダムスは、3797年まで予言を残しているんだぜ。そんなに、最近の予言もあるの？ここ数年だけでも、2016年のドナルド・トランプの米大統領当選、2019年のノートルダム大聖堂の火災も言い当てているんだ。当たってるんだ。それなら、未来がわかるってこと。様々な予言がノストラダムスによってされているが、この予言書はさっきも言ったように、読み解くのが難しく、多くの考察がされているんだ。今回紹介するのは全て仮説で、絶対にこうだ、というものでないことを、事前に頭に入れておいてくれよな。わかったよ。さっき言った大統領など以外にも、ヒトラーの台頭、第二次世界大戦の勃発、広島への原爆投下など、予言の内容を挙げ出したらキリがないんだが、それらはどんな文章から解釈されてきたのかを解説していくぜ。楽しみ。まずノストラダムスの予言者、第6巻97番には、5と40度で空は燃えるだろう。火は新しい大都市に近づく。散乱した大きな炎がはぜるだろう。ノルマン人たちに示すことが望まれるであろう時に、という文章があるんだ。それだけ見ても意味がわからないね。どんな解釈になるの？いくつか解釈はあるんだが、一つ目は、チェルノブイリが北緯45度付近に、あることから、これは原爆事故を示唆するものだという解釈だな。他には、新しい都市とは北緯40度から45度にあるニューヨーク州を指す都市、貿易センタービルのテロを暗示したものであるとの解釈もあるんだ。大きな炎がはぜるって書いてるだけに、火に関する大事件に解釈されるんだね。他にはどんなものがあるの？予言書第2巻6番にある、港のそばの2つの都市に、見られた試しが、ないほどの2つの災禍があるだろう。内部では飢餓と悪疫があり、人々は剣にて外へ追い出され、偉大なる不死の神に救いの叫びをあげるだろう。という一章だな。これは長崎と広島の港湾都市への、原爆投下に結びつけられることが多いそうだぜ。剣にて外へって部分はよくわからないけど、2つの都市に、見られた試しがないほどの、って書いてあるのがそれっぽいね。他には予言書第4巻23番にある、海の艦隊の一軍団がカルシヌ、マグネシア、硫黄、松、燃やすだろう。安全を保証された場所での長い休息、セリン港、エルクル、火は彼らを焼き尽くすだろうって文章だな。
これはどんな解釈がされているの？ここで登場するセリンコートは月の女神セレネの暗喩として月の港とされ、月に関連付けられる宝石の一つである真珠を導き出し、真珠湾への攻撃を指すって解釈があるぜ。ちょっと無理やりな気もするね。これらの解釈にはまだ複数の解釈があるから、なんとも言えないがな。そしてノストラダムスは、世界で大流行して問題になっている、霊能ウイルスまで、予言していたとされるんだ。コロナも予言してたの？コロナ禍が予言された書は先の3つが記載されていた百紙編集ではなく、暦書に記載されているそうだぜ。どんな内容なの？悪液と火により、木々の実は滅びるだろう。油の実は豊富になるが、パテルデニスは希少である。少数の偉大な者が死に、異邦人たちは出発する。海から野蛮人らが押し寄せ、そして国境が危機に瀕する。というものだな。木々の実とかパテルデニムとか、ちょっとよくわからないんだけど。まず悪液と火により、木々の実は滅びるだろうわ。悪液木々の実は滅びるという言葉で、高熱と肺炎を引き起こす。新型コロナウイルスの症状を暗示していると言われていて、頬の形を見ると木々の実の形をしていることから、それが炎症を起こして、肺炎になることを、木々の実が滅びると表現したのではと言われているんだぜ。言われるとそう思えてくるね。パテルデニムが希少はどういうことなの？パルスデニスはギリシャ神話の幹で、酒の比喩として用いられているんだ。これはコロナ禍における、アルコール消毒液の不足を予見したのでは、と考えられているんだ。どこに行ってもなかったもんね。その後の、異邦人たちは出発するの部分はどういう解釈なの？感染拡大に伴う国境封鎖、水際対策がことごとく失敗している様子を、描写していると言われているぜ。そして極めつけは、油の美は豊富になるがの部分だな。油の美って何なの？ノストラダムスの詩に頻繁に出てくる言葉で、体感を意味するんだ。ちなみに体感は頭に冠をいただくことで、特に君主が即位した印に、初めて宝冠を頭に乗せることだぜ。確かコロナの名前の由来って、見た目が王冠のようにギザギザがついているから、ギリシャ語の王冠であるコロナから取ったんだったよね。その通りだぜ。他の部分だけだと説得力に欠けるが、これも含めたらすごいよな。だがどれも直接的な表現じゃなく、比喩や暗示が多い文章になっているんだ。後の人がこじつけている部分も多いのかもしれないね。すでに起きた出来事を解釈したんじゃなく、解釈された後に起きたことってあるの？話題にもなったから覚えている人も多いだろうが、2022年9月8日に96歳の生涯に幕を下ろした、エリザベス女王に関してだな。そんなエリザベス女王の死を、450年以上前にノストラダムスが予言していたとして、話題になったんだ。そうなの？A3紙や米ニューヨークポスト紙など複数のメディアが、ノストラダムス研究の第一人者として知られるマリオ・レディング氏が予言を解釈した。2005年の著書の中で、女王の死を予言していたと伝えたんだ。具体的にはどんなことが書かれていたの？エリザベス女王は22年頃、母親の余命より5年短い96歳あたりで死去するだろう、と記されているぜ。亡くなったのは2022年で96歳だったよね。当たってる。母親が亡くなったのは何歳なの？女王の母エリザベス皇太后は2002年に101歳で亡くなっているぜ。5年短い、それも当たってる。さらにチャールズ国王の治世は短く、途中で王位を放棄して予想外の人物が引き継ぐことになるとの解釈も述べていて、ノストラダムスの予言した王室の未来にも注目が集まる事態となったんだ。それは注目されるよね。どうなるんだろう。2022年に人類滅亡。ノストラダムスの予言で有名なのは、人類滅亡説の予言だともされた、1999年の7の月に、恐怖の大王が降ってくる。って予言だな。これは聞いたことあるよ。当時ヒヤヒヤした人も多いだろうな。滅亡説とは言うけど、恐怖の大王が降ってくるって書かれてるだけで、世界の終わりみたいな内容は書かれてないよね。どうしてそんな解釈になったのかな？それには当時の時代背景が関係しているんだ。この予言が取り上げられたのは1970年代で、70年代の日本は高度経済成長真っ只中、戦後復興を遂げ、技術的、経済的にも活気あふれる社会で、まさに光輝いていた年と言えるんだ。ふむふむ。だが光が強いほど影も濃くなるもので、うまくいっている時ほど、悪い方に気がついてしまうんだ。ダメになったらどうしよう、ってなるもんね。そんな状況下に出版されたのが、ノストラダムスの大予言なんだぜ。すべて後出しじゃんけんのような解説だが、科学ではわからないことがあるという、触れ込みは、当時の人々を強く引きつけたんだ。超常現象とか心霊とか、よくわからないものって魅力的だよね。その後日本は超常ブームなるものが到来し、それは1990年代に再熱することになって、
ノストラダムスの予言が大きく取り上げられることになったんだぜ。それでかなり話題になったんだね。でも何もなかったよね。だな。何事もなく過ぎ去り今に至ったわけだが、実は2022年にもノストラダムスによる予言がされているんだ。今年じゃん、どんな予言なの？闇の3日間が訪れ、人類の3分の2が神に見捨てられる、というものだぜ。怖い文章だね。闇の3日間って何なんだろう？闇の3日間は一部のカトリック教徒に信じられている終末の予言だな。ノストラダムスはそれを示唆するような予言書をいくつも残しているんだ。そしてノストラダムス以外にも、キリストから直接啓示を受けたというイタリアの、ピオ神父という人物も闇の3日間について、完全な暗闇の中で、3日間、生きられるように準備せよ。その日が訪れる時は近い。その3日間で多くの人々は食べることも飲むこともできずに死んでしまうだろう。光が戻っても、多くの人はそれを目にすることも叶わないと言い残しているんだ。何それ怖い。実際に何か起きていることはあるの？前兆としては、新型コロナウイルスの世界的流行、ロシアによるウクライナ危機、トンガの海底火山大噴火などだな。そしてこの前兆と関連して、闇の3日間で世界に起こることが4つ考えられるんだ。4つもあるの？まず1つ目が、第三次世界大戦の勃発だな。ロシアとウクライナの戦争だよね。それと米中の対立によって引き起こされる核戦争だな。絶対に起こってほしくないよ。二つ目は何なの？小惑星シャワーの襲来だな。2022年双子座流星群がピークを迎え、その一部が隕石として地球を襲うとされているんだ。これも恐ろしいね。そして三つ目は、ノアの大洪水が再び起きるとされているんだ。世界中で異常気象による大規模水害が頻発し、核戦争や巨大な地震、噴火などで、大きな地殻変動が起き、異次元の気候変動が誘発されるとされているんだぜ。何が起きるかわからないもんね。四つ目は何なの？米ドル市場の崩壊だな。投資家が米ドルを金、銀、仮想通貨に変えるという動きが活発化し、新型コロナウイルスの影響もあり業績悪化で、倒産する企業が続出、ナスダックも暴落し、ドルが深刻なインフレに陥るってものだぜ。危険なのは物理的なものだけじゃないんだね。何にしろ世界が平和になるといいなぁ。締め。今回はノストラダムスの大予言について解説したが、どうだった？ノストラダムス本人のことは何も知らなかったけど、すごい人だったんだね。でも、正直予言は当たってほしくないよ。ようやくコロナも落ち着いてきたかと思った矢先、ここで核戦争が勃発でもしたら、予言通り光が戻っても見ることはできない状態に陥るかもしれないからな。あまり予言とかは信じてなかったけど、エリザベス女王のこととかを聞いたら、信じそうになってきたよ。だがノストラダムスの予言の解釈には様々なものがあり、中には解釈が苦しいものもあるからな。あまり信じすぎない方がいいぜ。それっぽいことをたくさん書いていれば、当たっているかもしれないもんね。だな。日記なんかを書いている人は、もしかしたら何百年後、あるいは何千年後には、予言書のような扱いになっているかもしれないぜ。ということで、今回の動画は以上だぜ。この動画が面白かったらチャンネル登録と、グッドボタンをポチッとしてくれたらとっても嬉しいぜ。よかったら他の動画も見てね。最後まで、ご視聴ありがとうございました。